はい、今日は動物病院にモルモットが来ました。モルモットのね、診察ね、意外と来ますんでね、心臓の音聞いてきます。普通にね、聞こえますんで、体重も測りましょう。ちょっとね、この子ね、ぽっちゃりさんなんですよ。 800g ぐらいかな。で、この子ね、目に傷がありましたんで、こういった目の染色液で角膜に傷がないかどうか見ております。これね、黄色いのがね、これもう皮膚についちゃうんですよね。で、特殊なライトでこれ見てます。これね、目の角膜に傷がないかどうか見てるんですね。本当はね、こうやってね、あの暗いところで見ますんでね、青い光と明るい光で見ます。で、この子はもう比較的かなりも治り始めてましたんで、最後に保湿の目薬だけしてやってます。こうやってね、膝の上に乗せるとね、とってもいい子にしてくれますんで、この子はとてもいい子でした。終わったぜー。はい、ご褒美一文字を食べ、はい、今日はクサガメがやってきました。夜間救急にクサガメ、どんな子なんでしょう。さあ、まずは体重測っていきます。 42g、 まだまだ小さいですね。こうやって全身をくまなく観察して見ていきます。この子はね、お尻から何か出たっていう主訴で来ております。なので見てますが、これ出てなかったんですね。で、うんちをしても出ないので要観察にしました。一応出た可能性として直腸か陰茎だと思うので、10分ほど出ていると腐ってくるので、一応予防的に抗生剤を打ちました。これはね、筋肉に打ってます。はい、元気に歩いてますね。では、お大事に。はい、今日はトイプードルの女の子がやってきました。やってきた理由は、なんとブドウの誤食。ブドウを食べるとワンちゃんは腎臓が悪くなると言われています。食べてからまだ時間も浅かったので、この子は吐かせることにしました。吐かせる薬を入れるために静脈に留置を取りました。そこから吐かせる薬を入れていきます。10匹に9匹ぐらいは普通に吐いてくれますんでね。はい、なんか抱っこされたがってます。吐いたらたくさん抱っこしてあげるからね。はい、そんな数分後に無事に吐いてくれました。完全に丸飲みしてますね。最後に点滴をして、今日は終わりになります。点滴が一番嫌がってました。うまく吐いてくれたので、最後にわしゃわしゃタイムです。もう食べるんじゃないよ。はい、今日やってきたのは、なんとコーンスネーク。ヘビは結構珍しいんですよね。来た理由は、なんとキーチェーンが引っかかっちゃってるんですよね。暴れて手に負えないということで、ガス麻酔で鎮静でかけてます。さあ、ここから戦いが始まります。一人が抑えて、一人が麻酔をかかせて、一人がペンチでチェーンを取るというね、作業になりますね。ヘビもすごい暴れるんですよね。嫌なんだよね。逆にね、ペンチで取れるタイプでよかったですね。これね、電動ノコギリとかじゃないと取れないやつはだいぶ大変です。柵にね、頭がはまった人間みたいなのをなんかちょっと思い浮かべてました。飼い主さんも油断した隙にね、なんかグリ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 前から入っちゃったみたいで、もう気づいた時にはもう全然取れなかったみたいですね。そして格闘すること数十分、やっとその時が。取った後は皮膚の損傷がないかどうか、うっ血がないかどうか見ています。皮膚の損傷もなかったので、無事に返すことができます。もう輪っかに入っちゃダメですからね。お大事に。はい、今日はネザーランドドワーフがやってきました。人気なウサギの種類ですね。体重はこれくらいです。来た理由は、食事を全然食べないということです。見るからに元気がなさそうです。体温も低いですね。ウサギは食事を食べない期間が長いと死んでしまいます。食べない原因を調べるために口の中を見てます。お口の異常でも食べないことが多々あります。レントゲンはこんな感じ。ウサギのレントゲンは暴れると危険なので注意しましょう。この子の診断は、胃の拡張と胃腸の鬱滞ということですので、注射していきます。皮下点滴と胃腸を動かす薬、そしてお腹が張って痛いので鎮痛剤ですね。膝の上で目を隠してあげると、とても暴れないでやりやすいです。注射も無事に終わって、こんなに歩けるようになりました。あ、ごめん、今日はチモシー持ってないんだわ。お家であったかくして、美味しいものたくさん食べてね。皆さんもウサギが食事食べないときは動物病院へ行きましょう。それでは、お大事に。はい、今日はミニチュアダックスとペキニーズのミックスが来てくれました。さあ、見ていきましょう。これでね、下肢粘膜の色ですとか脱水の評価をしていきます。はい、このライトですね、見ているのは瞳孔のサイズとか反射がしっかりあるかどうかっていうのを見ていきます。これなんでかっていうと、この子痙攣が主訴で来てるんですよね。で、病院に来た時にはもう痙攣収まったんですけれども、やっぱりなんで起きちゃったのかっていうのをしっかり神経学的に検査していきます。ちゃんとね、しっかり踏み出せるかどうかですとか、足をしっかり正しい位置につけるかどうかっていうのを見ております。
あとは血液検査ですね。で、結構な量をちょっと取りたかったので首で取ることにしました。首の方が実は取りやすいんですよね。で、すごいいい子に取らせてくれたんでしっかり一発で終えることができました。では血液の結果はこういった形になっておりますね。いくつか問題はあるんですが、基本的には競輪につながることはなかったです。嘔吐もしてたので注射をしたらこんな元気に歩いてます。はい、今日はペルシャのニャンコが来てくれました。まだ5ヶ月の女の子、可愛いですね。この子が来た理由は血便、若い子に多いですよね。そんな時動物病院ではうんちの検査をします。その方法をね、お教えしますんでね。こうやってね、うんちを持ってこれなかった場合はこうやって温度計についたうんちで検査します。こんな少量でもしっかり見れます。顕微鏡で覗いてみると、ここからちょっと集合体苦手な人は飛ばしてください。こんな感じで見えております。菌だったり寄生虫だったりを見ております。うんちからは明らかな異常は見つかりませんでしたので、一応ね、抗生剤を注射しました。子猫は嫌だよね。よく頑張りました。病院嫌いにならないでね。はい、今日は金熊ハムスターが来てくれました。早速見ていきましょう。目が開きづらくて毛羽立ってますね。うずくまっていて見るからに元気がなさそうです。口の中の検査とレントゲンを取りたかったので軽く麻酔かけてます。こうやって口の中見てます。麻酔かけないとね、嫌がっちゃうんですよね。レントゲンはこんな感じです。麻酔かけたんで綺麗に取れました。全身見ております。麻酔からも覚めてくれましたね。ちょっと眠そうですけど、内臓器に大きな問題はなかったので、一応口の中の腫れを止めるために腫れ止めを注射しております。来た時よりも目が開いてますね。ではお大事に。今日はミックス犬が来てくれました。この子が来た原因はなんと道端に落ちてた釣り針のサビ木が引っかかっちゃったんですよね。飼い主さんがご自身で取ってラインされました。さあ、引っかかったのはどこなのか、傷がないか見ております。わかりますかね、これ下唇若干切れてるんですよね。しかしこの子は他のところに大きな傷はありませんでした。取る時に結構な出血だったみたいなんで、二次的な感染を防ぐために抗生剤の注射をしてお帰りです。飼い主さんが来た時はだいぶ血まみれだったんでだいぶ心配しましたけれども、傷口を縫ったりしなくて安心しました。注射もよく頑張りました。皆さんも道端に落ちてるものには気をつけて。今日はラグドールの2ヶ月の子がぐったりした状態で病院に来ました。これだけぐったりしてるともう問診をすっ飛ばして早速血液検査です。血糖値を測るとなんととんでもない低血糖。低血糖状態が続くと命の危険があります。そんな時は静脈にラインを取って糖分を直接ぶち込みます。その後はもちろん入院をして点滴で糖分を補給していきます。時間を置いた再検査では低血糖は改善されました。そして子猫は保温が大事ですね。まだまだ低いですが、これだけ元気になってますね。食事の食べつきもバッチグーですね。退院を想定して食事だけで血糖値が保てるか見ていきます。猫に釣られて私も血糖値補給です。そしていざ退院の前はこれだけ元気に目も開いてますね。パピーはめちゃくちゃ低血糖の子来るんで本当に注意してください。元気になってよかったね。ではお大事に。今日はフクロモモンガがやってきました。大変人気な動物ですね。来た理由はなんと同居のフクロモモンガとバトルしちゃったということです。このように指先から出血が見られますね。こちらは擦り傷が認められます。フクロモモンガは非常に警戒心が強い動物です。噛まれたら痛いのでね、手袋つけましょうね。噛み傷は口腔内の細菌がそこから感染してしまうことと、あとは非常に痛いので痛み止めと抗生剤打っていきます。この子は比較的ハンドリングもしやすくて注射も落ち着いて打つことができました。喧嘩相手も一応ラインされたんですが、その子は無傷でしたね。激しい喧嘩の場合は指が取れてたりとか爪が取れちゃうこともあるのでね、早めに来てくれてよかったです。フクロモモンガ比較的担当外というよりかは群外が推奨されるんですが、やっぱり相性はありますんでね、その辺は注意してください。ではお大事に。今日は真っ白なポメラニアンがやってきました。やってきた理由はなんとマスカットの誤食。マスカットの誤食は腎臓に障害が出ると言われてます。飼い主さんもすぐに連れてきてくれたので、まだ若いこともあったのでお薬を使って吐かせてもらいます。秋はシャインマスカットの季節なのか、何回かこのような子が来院されました。一粒しか食べてないんですけれども、正直腎臓が悪くなるかは個体差があるので、このままにしておくことの方がデメリットが大きいと思ったので今回は吐かせてます。口をペロペロしだしたら吐く前のサインですね。今回はご飯と一緒に出ましたね。出たもののフードをかき分けてみると、噛み砕かれたマスカットが無事に出てきました。吐いた後も病院で預かりながら副作用が出ないかとか吐き続けないかを見ていきます。もう食べたことも吐いたことも忘れてそうですね。いやね、先生も君の腎臓を思ってやったんだよ。だから仲直りしよう。
救急医は初めましての子が多いのでなかなか仲良くなれません。でも無事に出てよかったね。ではお大事に。はい、今日はジャンガリアハムスターがやってきました。来た理由は呼吸が早いということと普段よりぐったりしているということで LINE されてます。来た時は割と活動性あったんですけれども、ケージに入れるとすぐにこういった形になってしまいます。体重を測るとちょっと結構ぽっちゃりかもしれないですね。ではね、しっかりと見ていきましょう。レントゲンを取りまして、その後ですね、割といい子にしてくれたのでエコーを見てますね。こういった形でね、ハムスターもエコーを見ることができます。レントゲンはこんな感じ。胃の中に結構ガスが溜まってるんですよね。でこの子は結構経過が長いので、飲んでる薬もかなりあったことから、こちらでは消化管の運動を促進する薬を飲ませるようにしました。ハムスターのね、投薬はこんな感じで、こうやってやればね、スムーズにできますんで。病院内での活動性もそこまで悪くなかったので、こちらのお薬を出して、そのまま明日かかりつけに行くようにお伝えしました。結構ね、元気に動いてますね。聴診しようとしたけど、これ、でかいね、聴診器が。そのまま元気になってね。では、お大事に。はい、今日はシュナウザーとプードルのミックスがやってきました。やってきた理由はなんと、キシリトールガムの誤食。キシリトールは低血糖や肝障害を引き起こす非常に危ない食材です。早速血液を見てみると、めっちゃ低血糖。これはすぐにでも血糖値を補正しなければ。お腹にあるキシリトールガムを出しつつ、血糖値を血管に直接投液を入れて補正していきます。意外とね、低血糖と思えないぐらいこの子は意外と元気でした。キシリトールガムのね、ボトルをね、普通に置いておくと食べちゃうんですよね。同じ意味のお薬で無事に入ってくれて、その後は血糖値も元に戻ったのか。いや、まだ書いちゃダメだよ君。低血糖の場合だとまた血糖値下がるかもしれないので、なかなか返せないんですよね。大体の子は入院になると思ってもらった方がいいと思います。にしてもシュナップ可愛いな。人間の歯は健康にするキシリトールでもワンちゃんが食べると非常に危ないので、皆さんぜひ気をつけてください。ワンちゃんの歯の健康はキシリトールじゃないもので頑張りましょう。ではお大事に。はい、今日は豆柴の3ヶ月にやってきました。この子がやってきた理由は、食欲不振と下痢と嘔吐、おまけにパルボウイルスにかかってるかもしれないということ。この病気は子犬がかかりやすく致死率が高い病気です。早速採取したうんちから調べてみたところ、めちゃくちゃ陽性の線が出ている。血液検査でも白血球の減少やアルブミンの低下などの異常値が認められます。この子は一晩入院することになりました。まだ家に来たばかりの子、入院大丈夫かなってめちゃめちゃくつろいでくれてる。それなら注射も頑張ってくれるかなね。大丈夫だよね、大丈夫だよね、大丈夫だよね。いや、めっちゃ暴れてる。子犬の時は何と言っても食事が大切。特に白血球が少ないからしっかりと血を作る必要があります。自分から食べないんでこうやってね、食べさせてますね。一晩の入院治療でしっかり立てるようになったね。そしてパルボウイルスは自然界で1年以上も生存するというとてつもない感染力を持ってるので、院内感染は絶対に防ぎましょう。今晩を乗り越えてくれてありがとう。きっと完治してくれるって信じてるよ。ではお大事に。はい、今日はクレステッドモルモットがやってきました。やってきた理由は乾燥剤の誤食。成分がわからない、そんな時はググります。こういった商品は意外と出てくるんですよね。調べた限りではモルモットに毒性はなさそうです。体重は 800g。 今回は乾燥剤だけじゃなくね、外装もしっかりペロリと平らげられてるんで、お腹の張りがないかどうかや体温を測ります。すごい体勢だな。平熱ですね。こういった外装はレントゲンに映ることは少ないので、食べた時間から大体の場所を推定しますが、モルモットはね、吐けないんですよね。今回は何の処置もせず様子見となりました。そして恒例のチモシアゲアゲタイム。こっち側なら食べるのね。ちょっとしたきっかけでね、こういう子たちはご飯食べなくなるんで、病院に行くポイントを伝えて今日はお返しです。夜間に来てね、何の処置をしないっていうのもだいぶ勇気はいりますが、検査や処置が本当に必要なのかっていうのをね、判断するのが大事です。しっかりとうんちで出してね。ではお大事に。はい、今日はカナヘビがやってきました。まだ生まれて間もない3ヶ月の子ですね。来た理由はぐったりして食事も食べなくて呼吸が早いということで、手足が痩せていて尻尾の損傷も認められます。刺激してもなかなか動かないぐらいかなりぐったりしてます。レントゲンを撮ってみると明らかな肺炎はないものの、食事が入っておらずかなり痩せてますね。かかりつけで治療中っていうこともあったので、こちらでは栄養剤やショックの緩和をしていきます。はい、じゃあ注射しましょうね。ちょっと待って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 、捕まえたって注射は痛がりよね、ごめんね。しっかり押さえて注射を打ちましょう。トカゲの場合は速攻性を持たせるためにお腹にある脂肪体に注射を打ちます。カナヘビは小学校の頃によく捕まえましたね。その頃は獣医になって、まさかカナヘビを治療する側になるとは思いませんでしたね。早く元気になってね。ではお大事に。
はい、今日はポメラニアンがやってきました。生まれてまだ半年の子、来た理由は抱っこしてるところから飛び降りてしまったとのこと。痛くて左の前足を地面につけることができません。これぐらいの見た目の時はだいたい折れていることがほとんどですね。1メートルから落下しているので、骨だけではなく意識レベルや脳の神経的な異常がないかもしっかり見ていきます。正直ポメラニアンは1メートルの高さだったらだいたい折れますね。しかもほとんどが前足。早速レントゲンを撮ってみたらしっかり折れてますね。これだと左の頭骨と尺骨がどっちも折れてますね。飼い主さんに折れてることを説明して痛み止めを打ちます。そこから翌日明かりつけ医に行くまでにずれないように包帯をしていきます。小型犬の骨折は大体手術になるんですけれども、夜間で緊急手術をすることはほとんどないです。検査も処置も終わったから襟から取ってあげるね。ちょっと包帯歩きづらいと思うけど一晩我慢してね。明日しっかり見てもらってね。ではお大事に。はい、今日はチンチラがやってきました。やってきた理由は左目が開きづらいとのこと。体重は 600g。 それでは目の角膜に傷がないかどうか染色していきましょう。白い毛色の子はこの染色液がつかないようになるべく気をつけます。他の色ないんかな。暗いところでライトを当てるとこの黄色い部分に傷が認められますね。左目だけでなく右目もしっかり見ていきます。結膜にもかなり充血が認められますね。チンチラのこのような角膜の傷の場合は外傷が非常に多いんですけれども、やっぱり歯の問題でもねなりますんでね。歯は特に問題なかったので恒例の目薬ですね。やっぱりこういう子たちはね、膝に乗せると落ち着いて目薬させてくれるんですよね。ぜひ試してみてください。目薬が終わったらチモシーあげあげタイムなんですけれども、この子はそんなに欲しがってらないんですよね。お家帰ってたくさん食べてね。ではお大事に。はい、今日はフェレットがやってきました。やってきた理由は1メートルの高さから落ちてぐったりしてるとのこと。後ろ足がうまく歩けなかったり粘膜の蒼白が認められます。状態に気をつけながらエコーと血液検査。エコーでは肝臓の主流、そして腹水の貯留が認められました。そして血液検査では低血糖。肝硬素値も高いですね。血糖には毎度おなじみ糖分を血管に入れていきましょう。フェレットは体の割に結構血管遅いんで静脈のルートは取りづらいです。そして何よりくねくね動くのが補定しづらいんですよね。救急に来るフェレットのぐったりは大体低血糖になっていることが多いので皆さん気をつけましょう。この子はだいぶ定期的に病院に行ってたんですが、肝臓の腫瘍はまだ指摘されてなかったみたいですね。でもフェレットってとっても可愛いですよね。なんか低血糖も補正されて腹水も増えてなかったのでこのまま朝にお帰りになりました。早く元気になってね。ではお大事に。はい、今日はベンガルの子猫がやってきました。やってきた理由は3メートルの高さからの落下。人間でも危ない。大丈夫かな大丈夫かなって、いやめっちゃジャンプしてんな。ひとまずこういった意識レベルとか元気は大丈夫そうですね。弾を強く打った可能性があるので脳神経の検査をしていきましょう。瞳孔反射を見ておりますね。そしてちゃんと目が見えてるかっていうので威嚇まばたき反応、四肢の異常がないかどうか触診していきます。そしてそこからレントゲンですね。胸部腹部どちらも取っていきます。子猫なのにいい子。やはり高いところからの落下の場合は肺の座礁、お腹の臓器の出血などが考えられますので、そういったところをチェックしていきます。ちゃんと歩けるかな。猫ちゃんあんまり病院だと歩かないんですよね。歩けてる。ここは大きな異常がなかったのでこのまま無治療で帰ることになりました。骨とか折れてなくてよかったね。ではお大事に。はい、今日はボストンテリアがやってきました。やってきた理由はタバコの誤食。タバコの誤食はニコチン中毒から神経障害を引き起こす非常に危ない中毒です。早速吐かしていきましょう。ペロペロし始めたら吐く前のサイン。タバコの誤食の場合は数時間は様子を見ていきます。点滴取らないように襟からつけちゃおう。吐かせるまで二の粘膜から吸収した部分もあるのでしっかり点滴で対処させていきましょう。もうちょっとで帰れるからちょっと待ってね。この子は人懐っこくてめちゃくちゃいい子。こうやって入院のこと戯れるのも獣医師の仕事のいいことの一つですね。この子は無事に神経症状も出なかったです。あ、お手してくれんの、いい子だね。点滴の管を取っていきましょう。これ結構実は取り忘れること多いんで飼い主さんもねお家に帰ったからえ、なんですかこれってね、あるあるですよね。もうタバコなんて食べちゃダメだよ、本当に命に関わるからね。何事もなくてよかった。じゃあ元気でね。ではお大事に。はい、今日はパルマワラビーがやってきました。やってきた理由は食欲不振と
カンガルー病疑い。カンガルー病とは傷ついた歯茎から細菌などが侵入し化膿してしまう命に関わるとってもヤバい病気。では早速診察していきましょう。ってめちゃくちゃ跳ねてる。人慣れしてない子なのでゆっくり慎重に捕まえます。体温はこれぐらい。見てください、この爪、恐竜みたいでしょ。慎重にレントゲンを取るとこんな感じです。胃から小腸、盲腸などに消化管にガスが溜まってますね。はい、次はね、歯茎見ていきますよ。こんな歯してます。やっとねこの体勢で落ち着いてくれました。やはり歯茎の腫れだったりとか消化管の訴えがあったので、皮下点滴と消化管を動かす薬、そして抗生剤などを打っていきます。これ以上ちょっと暴れると鎮静かけないとなんだけど、この子は無事に検査も終わりました。元気になってね。ではお大事に。はい、今日はミシシッピニオイガミがやってきました。やってきた理由は1メートルの高さからの落下と甲羅の破損。確かに甲羅の亀裂や出血が認められます。亀の血も実は赤いです。体重は 161g。 だいぶ高いところから落ちてますんで、それ以外の外傷がないかどうか、そういったところもしっかり見ていきましょう。カメさんは油断するとしっかり噛んでくるので気をつけましょう。この子はおとなしいのでエコーも見てみましょう。犬猫と違ってね、甲羅が邪魔してるので隙間から見ていきます。甲羅がしっかり内臓は守ってくれましたね。検査も無事に終わったので、お注射の時間です。ってどこ行くんですか。抗生剤、痛み止め、そして止血剤を注射します。通院できる日中のところで甲羅の隙間を埋めてもらいましょう。お、しっかり歩いてるね。蓋とかきっちりしないとね、やっぱり落ちちゃいますんで気をつけてくださいね。ではお大事に。はい、今日は3ヶ月のチワマルがやってきました。やってきた理由はお腹がパンパンで苦しそう。やってきた理由が可愛すぎる。っていうのは置いといて、ワンちゃんの急激な腹部膨満は命に関わるとっても危険な病気のサイン。しっかりとね見ていきましょう。体重は 860g。 確かに3ヶ月にしては子犬のキャピキャピ感はないような気がしますね。上から見ても確かに若干張ってるな。早速レントゲン撮っていきましょう。あらあら、とってもいい子ですね。なかなかレントゲン撮ってるところって見ないですもんね。レントゲンはこんな感じ。胃の中に大量のものがやっぱり入っているんですが、お尻の方にもガスは抜けてるので、これは時間とともに抜けそうですね。レントゲンが終わると、いやめっちゃ歩くじゃん。これこそ3ヶ月の子犬ですよ。パピーとの戯れはまあ楽しい。癒される。すごい。この子は無治療で経過観察となりました。食べ過ぎ注意ね。ではお大事に。はい、今日は赤線インコがやってきました。やってきた理由は卵詰まりかもしれない。卵詰まりとうまく産卵ができないことによって命に危険が及ぶとっても危険な病気。呼吸が荒くて羽を膨らませてうずくまっています。正直この状態であれば触っただけで亡くなる子もいるので気をつけましょう。レントゲンを取ると、いやしっかり卵が映ってますね。ではここから戦いが始まります。卵を総排泄口から出す卵巣解除に入ります。片手で固定しながら、ロリが酸素を嗅がせて局所麻酔ゼリーなどを使って取っていきます。その結果、いや無事に卵が取れました。取れた直後はまだしんどそうですね。鳥さんはストレスでだいぶ体調が悪くなので慎重に行きましょう。あ、でもお目目パッチリしてきたね。抗炎症剤やカルシウム剤を飲ませて今日は終わりになります。いやどんどん元気になって本当に良かったよ。そんなに発情しないでね。ではお大事に。今日はフィニッシュホールドが来てるな。やった理由は猫ちゃんの健康診断とっても大事。普段救急ばっかり見てるからね。体重は43kg。運動の時に行きましょう。そしてサイズ2。やっと嫌がらないところで見るのがポイントです。いやもう全然違う。はい、解説頑張りました。次はレントゲン検査。おちょころ、怒った時にはチュー。いや食べないんかい。じゃあもうちょっとだけ頑張ってね。エコー検査で実装だったり方向だったり見ていきましょう。はい、もう終わったよ。あー食べてくれた。すごく美味しい。はい、終わったからです。バッコしててね。猫といえば健康診断をやはり若いうちから行って、それぐらいは受けさせましょう。しっかり受けさせてくれる飼い主さんでよかったね。ここから1年健康に過ごして、また1年後に行ってきてね。ではお大事に。はい、今日は8歳のミックスウサギがやってきました。やってきた理由は食事を食べない、その場で動かない。ウサギでこの状態はなんか予想されますね。左目は白内障もありますね。ウサちゃんの持ち方すごい聞かれるんですけど、お尻をしっかり持つことが大事です。
お腹が張ってないかしっかり触診していきましょう。やや張ってるな。レントゲンでも胃の拡張と盲腸内の微細なガスは確認できました。心拍数や体温、活動性などのバイタルは問題なかったので、皮下点滴、消化管運動促進剤、そして鎮痛剤を投与していきます。やっぱりウサギのね、食事を食べない、動かない、このようになると胃腸運動や胃拡張がやはり起きてきてしまうので、早めの動物病院受診、これ間違いないですね。早めに連れてきてくれる飼い主さんでよかったね。病院内でチモシーは食べてくれませんでした。自分で食べなきゃね。やっぱり強制給餌とかもね、必要になってくるんでね、しっかり食べてね。ではお大事に。はい、今日はミニチュアダックスフンドがやってきました。やってきた理由は、耳の洗浄液が左目に入った。左目の臭名と充血が認められますね。体重は 3.88kg。 それでは毎度おなじみフローレセインで見ていきましょう。しっかりね、皮膚につかないように気をつけてつけていきましょう。暗いところで見てみると、角膜の表面に傷がついていることでこのように黄色く映ります。余談ですが、衣類管が詰まってない場合、鼻からフローレセインが出てきます。あ、これは私とダックスがイチャイチャしてるところが撮影されてる。はい、目薬いきましょう。やっぱり洗浄力強めのものはね、角膜傷つけるので本当に目に入らないように気をつけましょう。保湿の目薬と二次感染予防に抗生剤の目薬も一緒に入れていきます。あら、ちょっと目開いてきたかな。やっぱり目は繊細ですね。この子は目も気にしてたので、ちょっと襟から治るまでつけちゃいます。ちょっと生活しづらいと思うけど我慢してね。ではお大事に。はい、今日は2ヶ月のスフィンクスがやってきました。毛がない珍しい猫ちゃん、やってきた理由は、下痢と血便。ちっちゃい時の血便も下痢も危ないね。涙もだいぶ出てますね。体重は640。まだまだちっちゃいね。体温を測ります。血管が細い。低血糖はチェックしましょう。大丈夫だ。ではうんちを顕微鏡で見てみましょう。なんか動いてるやつがいる。これはトリコモナスだ。それでは点滴していきましょう。いや、めっちゃ怒った。ごめんよ、そりゃ痛いよね。でも独特な声してるね。皮膚の中に点滴が入りました。トリコモナスは下痢を引き起こす寄生虫なので、しっかりとお薬で空中することが大事です。お薬ちゃんと飲めたかな。うん、大丈夫そうだね。毛がないので独特な感覚ですね。涙もたくさん出てるので、ひとまず保湿の目薬を打っときましょう。お腹の虫やっつけて早く元気になってね。ではお大事に。はい、今日は2ヶ月のマンチカンがやってきました。やってきた理由は、左目が開きづらい。左目の周りが赤い。臭名もありますね。ブルオレセインで角膜の傷を確認していきましょう。嫌だよね。動物病院嫌いにならないように丁寧に丁寧にやっていきます。どうでしょう、やっぱり不満そうだな。もうちょっとで終わるから、もうちょっと我慢しててね。子猫のこのような角膜の傷は外傷ももちろんあるんですけれども、ヘルペスウイルスの感染によっても引き起こされることが多いことが知られてますね。保湿の目薬で良くならない場合は抗ウイルス剤も使うこともあります。はい、頑張りました。左目の角膜にやはり傷がありましたので、保湿の目薬と二次感染予防の抗生剤の目薬を出していくことになりました。病院で猫はケージから出すのは一苦労なのに、入れるときは秒で入ってきますね。早く元気になってね。ではお大事に。はい、今日はゴールデンレトリーバーがやってきました。やってきた理由は、胃粘点が心配。確かに大型犬での胃粘点は相当危ないですね。力持ちのスタッフが印刷台に乗っけて、体重は36kg。 土地柄小型犬が多いんで、久々に大型犬見ると癒されますね。この子は無事に胃粘点ではなかったので、これから点滴していきます。胃粘点は文字通り胃がねじれる病気なんですが、サインとしては吐きたくても吐けなかったり、お腹がパンパンに張ってくるのが特徴です。この子は吐きたくても吐けない様子がなかったりですとか、あとは普通に嘔吐してたので、これから点滴を入れていきます。36キロへの点滴だから量も多いよね。点滴中もすごいいい子だね。この子は胃粘点ではありませんでしたが、大型犬は胃粘点にとってもなりやすいので、皆さんぜひ気をつけてください。また癒しに来てね。ではお大事に。はい、今日は2ヶ月の脊椎インコがやってきました。やってきた理由は、左足を挟んで下につけない。地面にはついてますが、なんか変な方向に曲がっている。小鳥さんは部屋に放った時に何かしら外傷が起きるんですよね。移動もあったので、ひとまず保温と酸素で検査に備えます。そこから触診指針で外傷の有無を見ていきましょう。当然ながらめちゃくちゃ痛がります。
開放骨折ではなさそうですね。それではレントゲン行ってみましょう。実際には防護手袋を使用してます。残のレントゲンは負担がかかるので一発で決めましょう。レントゲンはこんな感じ。パッと見どこが折れてるか分かりますかね皆さん。これよくよく見るとですね、左の中足骨が折れちゃってるんですよね。ひとまず応急的に包帯で固定していきます。鳥さんは持つだけでストレスだからね。うまく巻けましたね。こういった包帯は相当気になっちゃうので、場合によってはイニシャルスカラーなどもつけることもありますね。消炎鎮痛剤を飲ませて翌日かかりつけ行ってもらいました。骨がくっつくといいね。ではお大事に。はい、今日は1歳のモルモットがやってきました。やってきた理由は首がピンポン玉みたいに腫れている。確かに左の首の下がだいぶ腫れてますね。いきなりこんな腫れたら驚くよね。体重は 720g。 しっかりと心臓の音聞いていきましょう。おとなしくていい子。モルちゃんは不正交互も多いので、しっかりと口の中見ていきます。腫れてる部分をはっきりさせるためにバリカンで剃っていきます。そこから針整形をして中身が何なのか調べます。すると海のようなものが出てきました。顕微鏡で海を確認したので、そこから肺の処置に移ります。いや、めっちゃ出てくる。全部出し終えるとだいぶすっきりしましたね。あら、お顔もすっきりしたんじゃないですか。美人だね。これはケーブリンパ節炎といって、大体細菌感染が起こる病気になりますね。抗生剤を打って血もし上げ上げタイムですが、全然食べない。お家ではしっかり食べるんだよ。ではお大事に。はい、今日はジャンガリアハムスターがやってきました。やってきた理由はお尻から出血してる。持ってきたケージの中は血だらけでした。ひっくり返してお尻を見てみると直腸が飛び出てる。これは直腸脱ですね。体重はこれくらい。飛び出た直腸が乾燥しないように湿らせます。そこから直腸脱制服に入ります。縫合する必要があるので、吸入麻酔で麻酔をかけていきます。犬猫みたいに人工呼吸器につなげないからね。飛び出た直腸をお尻の中に戻して、再度脱出しないように糸で縫って穴を狭めていきます。この時にうんちが出るぐらいの穴にするのがポイントですね。補助の人は麻酔の調節をして呼吸がなくならないように気をつけてます。ハムスターの直腸脱は多いからね。放っておくと直腸が壊死しても使い物にならなくなりますからね。抗生剤と消炎鎮痛剤も打って麻酔から冷ましていきます。ちょっと眠そうだね。この後はうんちがちゃんと出るか、再度直腸脱にならないか、しっかり見ていきます。ちゃんとうんち出してね。ではお大事に。はい、今日は10ヶ月のベンガルがやってきました。やってきた理由は食器用洗剤の誤植。にゃんこはよくキッチンに侵入するからね。お家では口あわあわみたいだったけど、どうかな。洗剤の誤植はだいたい指示療法になるんですけれども、製品によってだいぶ治療法が変わったりもするので、商品名は必ず伝えましょう。ちなみに今回はってみたいな商品でした。まあ分かる人には分かるよね。さて見ていきましょう。体重を測るために抱っこして診察台に乗っけます。体重は 4.94kg。 ちょっとでかい。ベンガルは結構病院嫌いな子多いからね。今のところは大丈夫そう。口の粘膜がただれることもあるので、しっかり見ていきましょう。そろそろ嫌になってきたんじゃない。うなってきてますね。もう終わるからね。この子は指示療法だけで返すことになりました。キッチンに忍び込んじゃダメだよ。ではお大事に。今日は1歳のカニヘンダックスがやってきました。やってきた理由はエリトオート。寒い時期にはみんななるよね。体重は 3.6kg。 ミニチュアよりはちょっと小さめだね。心臓の音聞いて粘膜見ていきましょう。脱水の評価をしたり、お腹を触って痛みがないかどうかチェックしていきます。体温を測るとやや発熱してますね。血の検査も欠かさずに行いましょう。お次はエコー検査。お腹の毛がないと見えやすい。ちょうど肝臓だったり胃の中が見えてますね。抑えられててもいい子にしてるね。目クリクリで可愛い。点滴などの指示療法でこの子は返すことにしました。一人で点滴できるぐらいめちゃくちゃいい子。カニーヘのクリームは毛質が柔らかくてとってもシルキーでした。これは持論なんですけど、ダックスのクリーム色はおとなしくて静かな子が多い印象です。お手をしないから自ら取るスタイル。お腹のギルグル早く治るといいね。ではお大事に。はい、今日はヒョウモントカゲモノキがやってきました。やってきた理由は口からの出血。帰宅してケージが血まみれだったらそりゃ驚くわ。
それでは早速レオパ見ていきましょう。出血からか顔つきもなんか元気ないですね。口の中を見たりその他の出血点がないか見ていきます。そして画像検査。小型の両生類や爬虫類はこのように撮影するとこんな風にうまく撮影できますので、ぜひご参考に。レオパのレントゲン見る機会もなかなかないよね。今回のケースは胃炎や食道炎などを疑ったので、これから注射していきます。はい、逃げないでくださいね。脂肪体にしっかり打って、飲み薬として消化管の粘膜を保護する薬を出しました。レオパの吐血は胃炎以外にも腫瘍や異物摂取でもなりますからね。ですがこの子は後日電話したら薬飲んでその後は元気ということでしたので、とっても安心しました。小型爬虫類は病気を見つけるのが難しいよね。元気になって本当に良かったよ。ではお大事に。はい、今日は1歳のトイプードルがやってきました。やってきた理由は人用解熱鎮痛薬の誤食。犬が飲んじゃいけない人用薬の円形中の典型。さあしっかり見ていきますよ。体重は 5.18kg。 食べてからまだ3時間以内だったのでお薬を使って吐かせていきます。王によっては胃洗浄が必要なこともありますんでね。人に比べると体重が10分の1ぐらいだからね。投与薬の誤飲は本当に危険。投与薬でも何をどれぐらい食べたかっていうのがとっても大事になりますんでね。この子は点滴をしてどんどん代謝を促していきます。胃洗浄するってなると全身麻酔になっちゃうからね。大量に食べてなくてよかったよ本当に。吐き終わったのがめっちゃくつろいでる。いや何その行動。犬でも猫でも人用の薬は勝手に取って食べますからね。俺でも本人の薬はなかなか飲まないからね。まあそんなこっちの思った通りにはいかないですね。無事に吐けてよかったね。ではお大事に。はい、今日はドバトがやってきました。やってきた理由は何者かに襲われた。背中と脇腹が見せられない状況になってます。心優しい方が連れてきてくれました。体重は 289g。 温や酸素を行いながら傷口を見ていきましょう。鳩はいろいろな病原体を持っているので手袋とマスクは必須です。投液をしっかり補充して少しでも血糖値を上げていきましょう。中と脇腹の皮膚の損傷がだいぶひどいので猫もしくは大型の鳥にやられたんじゃないかなと思います。抗生剤と痛み止めの注射をして本番の治療は終わりになります。ちなみにこのように道端で野鳥を保護した時はお住まいの行政に必ず確認をしましょう。残念ながらドバトは東京都では保護してくれません。見てくれる動物病院も少ないのが現状ですが、この連れてきた方は実は以前にもドバトを保護してうちで治療をして元気に巣立ってくれていますので、この子もそのようになることを願います。傷をガーゼで保護して暗号を出して今日は終わりになります。また元気に飛べるといいね。病院に連れてきてもらえてよかったね。ではお大事に。はい、今日は10歳のチワワがやってきました。やってきた理由は健康診断。なんか他の動画で見たことあるな。体重は 2.8kg。 動画で活躍してるムーちゃん、たまに男の子にもなってますが10歳の女の子です。しっかり悪いとこないか見ていきましょう。採血中にいびきしてる。でもめちゃくちゃいい子です。あ、お母さんのポンちゃんが爪の検診をそわそわしてますね。レントゲンの姿勢がいい。ポジショニング命ですからね。気管の様子であったり心臓の大きさもこちらでチェックしていきます。ポジショニングが素晴らしい。そしてセルフエコー。いや、いい子すぎるでしょ。あ、ママが心配してますね。もうちょっとで終わるから待っててね。ムーちゃんの得意技は口腔検査の補定がいらないことです。やっと終わりました。いや、秒で帰ってく。検査終わったから我慢してたご飯ね。お母さんのポンちゃんは何も頑張ってないのに食べてますね。これからも元気に動画出てね。ではお大事に。はい、今日は8歳のマルプルがやってきました。やってきた理由はチョコレートの誤食。カカオ含有量が高ければ高いほど危ない。食べて間もない形だったので吐かせていきます。チョコもだいたい口の匂い嗅げばチョコ臭がしますんでだいたいバレます。うちの子が食べたかどうかわからないっていう場合は口臭をチェックしましょう。犬や猫はチョコレートに含まれるメチルキサンチンという成分が中毒を起こすことが知られています。ミルクチョコレートの場合はメチルキサンチンの量は少ないんですけれども、乳脂肪分が多いのでそれによって膵炎を引き起こすこともあるので注意が必要です。しっかりその子が食べたチョコレートは必ず何を食べたかは伝えるようにしましょう。お、無事に吐いてトコトコ歩き回ってますね。チョコの量によっては意識障害を引き起こすこともありますからね。吐かせる薬の副作用がないか見ていきます。中毒物質を吸着する薬も一緒に出してます。犬猫の目の前にはチョコは置かないように気をつけてね。では
お大事に。はい、今日は2歳のポメラニアンがやってきました。やってきた理由は菜箸の誤食。菜箸が見るも無残な形に尖ったまま飲み込んでいるんであればもう吐かせるのは危険なので内視鏡一択なんですけれども、この子はバリバリに菜箸を噛み砕いたということなので吐かせることにしました。尖ってるものはサイドさせると食道を傷つける恐れがあるから危ないんですよね。そのあたりは吐かせる前にしっかりと説明が必要です。まあ人間と違って内視鏡ってなると全身麻酔になっちゃうからね。さあ吐かせる薬も入ってそろそろ吐き気を催してるんじゃないですか。もっぺろっとしてるね。吐かせる姿勢もね大事ですからね、誤嚥しないように気をつけましょう。この子も無事に吐いてくれました。吐かせた後もガクガクですね。神経症状の副作用がないかどうかもしっかり見ることが必要です。さあモニタリングも終わって、お大手してくれるのさすが。あ、おかわりはしないのね。めっちゃ顔背けてる。もう菜箸噛み砕いちゃダメだよ。ではお大事に。はい、今日は10歳の柴犬がやってきました。やってきた理由は昼の健康診断。あ、たまに私昼働いてます。この柴ちゃんは私が3年前ぐらいから見てるんでね、開業した後もこのように昼に健康診断受けに来てくれてますね。もうあっという間に10歳超えたんだね。あ、病院のマスコット猫ちゃんが検査を覗き見してます。この子は検査が嫌がらない、もう最高の柴犬ですよ。飼い主さん曰く史上最弱の柴らしいです。いや、獣医にとってはめちゃくちゃいいけどね。1年に1回会うんですが、会うたんびに何かしら問題が増えていって、今回は原因不明の顔面神経麻痺になっちゃってね、左半身がちょっと麻痺が残ってますけれども、ウィンクしてるみたいで可愛いね。健康診断と合わせてフィラリアのチェックも行いますね。そろそろ蚊出てきてるよね。検査も終わって飼い主さんが来るのを待ちぼうけてますね。10歳の柴犬だけど血液もレントゲンも特に異常はありませんでした。また来年会えることを楽しみにしてるよ。ではお大事に。はい、今日は半年のジャンガリアハムスターがやってきました。やってきた理由は人用抗うつ薬の誤食。実は誤飲の中だと意外と多い。薬の種類によっては強い鎮静や臓器障害を引き起こす恐れがある。見るからに鎮静がかかりすぎている。計算すると体重換算で100倍以上の量を飲んでいました。体重これぐらいしかないからね。しっかりバイタル見ていきましょう。刺激をすると意外と逃げていくね。油断すると普通に噛まれますからね。体が濡れている。飼い主さんに聞いたところ水を飲むのがあまりうまくないようです。ハムスターの場合は吐かせたり胃洗浄の処置がなかなか難しいですからね。異物を食べさせないようにする、これがね何としても大事になってきますからね。この子は薬の半減期や時間経過とともに状態が上がっていることから非加点的で代謝を促していく形にしました。誤って薬を飲ませた場合は添付文章を読むと意外と動物のことも書いてありますんでね。若干まだ眠そうだけどね。平時に戻したら速攻潜りましたね。早くパッチリお目目になってね。ではお大事に。はい、今日は9歳の白猫ちゃんがやってきました。やってきた理由は同居の猫と喧嘩。猫同士の本気の喧嘩は流血騒ぎになるよね。胸の皮膚に出血の跡がありますね。噛み傷の場合は口腔内の細菌が入るんでね。体重は 5.78kg。 それでは傷周りバリカンで買っていきましょう。不衛生な毛を買って傷口をしっかりと露出させます。生理食塩水で傷口をしっかり洗って、今回の傷はあっくりと開いちゃってましたんで糸で縫合していくことにしました。これちなみに麻酔かけてないですからね。普通の子はこんなにおとなしくしません。めちゃくちゃいい子。縫うとなると麻酔をねかけることもありますんでね。この子は無事に無麻酔で縫合まで終了しました。最後に抗生剤の注射を打って今日は終わりになります。おとなしくしてたおかげですぐ終わったね。糸取っちゃわないようにエリザベスからつけましょう。皮膚がくっつくまで数日我慢ね。後日無事に抜歯したとの報告が。喧嘩しないように。ではお大事に。はい、今日は1歳の胡錦涛がやってきました。やってきた理由は嘔吐と下痢。止まらないと心配だよね。体重は 16g。 それでは早速身体検査から始めていきましょう。ちょっとやっぱり痩せ気味かもしれないですね。鳥さんが嘔吐してる時はよくソノー液の検査を行います。ゾンデを口から入れてソノーに満たした生理食塩水を再度吸引してそちらを顕微鏡で見ていきます。当然ですが気管に水入れたら危ないよね。このようなところでメガバクテリア寄生虫などが見えてくるとこちらが嘔吐を引き起こしていることはよくありますね。この子は引っ越し間もないということで環境変化によるストレスで嘔吐を良くするということだったので、こちらは胃炎に対する薬を出していきます。一滴取って口元に持っていけばあら不思議簡単に投薬できちゃいますね。この子は人慣れもしててハンドリングもしやすいですし非常に綺麗だったのでとっても可愛かったです。早く環境に慣れて嘔吐が止まるといいね。ではお大事に。はい、今日は美少フリーズがやってきました。やってきた理由は縮みの誤食。
確かに美味しいけどね。ニラとニンニクがやばいですね。子供のお皿からパクッとね食べちゃったみたいですね。体重は 7.28kg。 いやモフモフで可愛いね。捕食したかどうかは口の匂いを嗅げばね割と分かることがありますんでね、嗅ぐ時に鼻噛まれないように注意しないとね。おふげで隠れてた血管もこんな感じで分かります。これぐらい見えればね大体取れますね。食べて間もないから吐かせる形にしたいと思います。ニラやニンニクは有機チオ硫酸化合物というものが犬や猫の赤血球を壊しますんでね、食べた量にもよりますが割と吐かせることは多い典型的なものになりますね。無事に吐いてなんかちょっと不満そうですね。代謝を促すために皮下輸液も行っていきます。背中に刺されたことに気づいてるのかな。土地が終わった後は念願のモフモフタイムです。無事に履けてよかったね。ではお大事に。はい、今日は1歳のオーストラリアンラブラドゥードルがやってきました。やってきた理由はオートトゲリー。1歳前後は多いよね。体重は 14.18。 なんかスターウォーズで見たことあるな。体温は平熱。それではお腹のエコを取っていきましょう。中型から大型犬の補正はね大変だよね。横にするともう顔が見えない。エコー検査でも血液検査でも大きな異常は見当たりませんでした。こういう場合はだいたい軽い胃腸炎の場合が多いので、基本的には支持療法を行う場合が多いですね。症状が続くのであれば日中の病院に改めて行ってもらう形となりました。正面で見るとめちゃくちゃ可愛い。血柄小型犬が多いんで大きめモサモサ系はねもうわしゃわしゃしたくなって仕方ないですよ。もう帰りたくて仕方なさそうだね。帰る間際のリラックス感がすごい。子犬の時期と老犬の時期は一番動物病院に通って言われてますからね。無事にお腹ピーピーが早く治るといいね。ではお大事に。はい、今日は16歳のミニチュアダックスがやってきました。やってきた理由は左前足が歩きづらぞ。16歳ともなるとどこかしら問題出てくるよね。それではしっかり体触っていきましょう。前足の痛みはなさそうですね。次は首。首は痛そうですね。触診だけでなくしっかりと心拍数なども見ていきましょう。にしてもこの色かわいいね。ダップルも可愛いよね。それでは実際に歩いてもらいましょう。ヒニアになるとねなかなか歩かないですからね。ってめっちゃ歩いてる。素晴らしい。何度か歩様はチェックします。前に歩いてほしいんだけれども、そんなうまくはいかないよね。やっぱりビッコ引いてますね。この子は頸部椎間板ヘルニアなどを疑って消炎剤を注射することになりました。ヘルニアは腰だけじゃないですからね。首も普通になりますからね。ダックス好きの私は終始メロメロでした。ジニアのダックス可愛いな。愛犬を思い出します。まだまだ長生きしてね。ではお大事に。はい、今日は1歳のマルプーがやってきました。やってきた理由は血混じりの嘔吐。嘔吐は嘔吐でも血が混じってたら不安になるよね。お目目クリンクリンで可愛いな。問診では食欲の有無や異物の摂取歴、嘔吐の回数や食事の変更などなど気漏らさぬよう聞いていきましょう。この子は超音波検査することになりましたが、なんとセルフエコー。まだ小さいのにいい子。はあ、はあ言いながらも頑張りました。エコー検査では特に大きな異常は見当たりませんでした。無事に検査も終わってお手できるかな。おおすごい。それなら次はおかわりできるかな。素晴らしい。可愛くておとなしくて賢い。めちゃくちゃいい子。いやもう何回もリピートしたよね。俺だけ頑張ってくれて本当に申し訳ないんですけど、最後に点滴と注射させてください。いや本当はねご飯あげたいんだけれども、見てる人と口から物は言えられないんだよね。あ、そりゃ逃げるよね。次もし会っても嫌わないでね。ではお大事に。はい、今日は5歳のトイプードルがやってきました。やってきた理由はチョコレートの誤食。多種多様なチョコレートが見るも無残な形に、外装もちょっとかじってそうだね。意識レベルなどは今のところ問題なそうですね。あら乗っかってくるの。わちゃわちゃしちゃって体重うまく測れないよね。体重は 1.56kg。 抱擁しながら心音聞いていきます。チョコレートの誤食量も多いし外装も食べてそうだから、やっぱりね吐かせていきましょう。毛分けすると血管はこんな感じ。ルートを取ってそこから薬を入れていきます。おなじみの吐く前のポーズですね。しっかりとペット手術に吐いてもらいます。吐いた後も容態が変わらないかどうかしっかり観察しましょう。この子は外装もチョコレート自身もしっかりと吐いてくれました。いやほんと手の届かない位置にねしっかりと食べそうなものは置くようにしましょう。すっきり出すもん出して元気いっぱいだね。いや回りすぎ。ではお大事に。
はい、今日は7歳のマルチーズがやってきました。やってきた理由は遠行戦乱。犬は7歳から死んや。このぐらいの年齢からいろいろ見つかり始めますね。体温もしっかり測りましょう。うん、平熱だ。今回は頸静脈から採血をしていきます。実はプリッと血管出てます。看板猫は今日も見守ってくれてますね。爪研ぎに鎮座してる。もう一頭の看板猫はお昼寝中。他の犬猫来てもレールくらい慣れてる。ドゲンとエコーで抑えられるのはちょっと嫌そうだね。この時期にありがちなフィラリア検査。今回は数年ぶりに混合ワクチンをこの子は打ちました。3年ぐらい抗体残ってたからね。毎年しっかり抗体化検査をしてね、ワクチンを打つべきか判断する。これ素晴らしいことですね。ワクチン打った後は病院で少々観察します。いざの上に乗っていい子だね。あ、でも帰りたくてそわそわしてるな。フィラリア検査も陰性で、ワクチンの影響も特になく、今回の検診は無事に終わりました。また来年受けに来てね。ではお大事に。はい、今日はウェルシュコーギーがやってきました。やってきた理由は健康診断。春は健康診断の季節。そしてよいしょ、体重は 12.76。 心臓の音聞かせてね。歯の観察も忘れずに。うん、歯石がついてるね。オーギーの奥歯には歯石がつきやすい。今回も首から採血していきます。いや、めちゃくちゃいい子。オーギーの腕足から取る血管は見づらい。レントゲンは頑張れるかな。いやー、仰向けやだよね。看板猫が読書するのかな。猫なのに犬の気持ち出してる。本を出したらちゃんと片付けてくださいね。もう一頭の看板猫は上に上がりたそうですね。検査も無事に終わって、今年も大きな異常が見つからなくてよかったね。さあ、ここは皆さんお待ちかね、私のコーギーが大好きなところ、お尻プリプリタイムでございます。いや、可愛すぎるでしょ。また来年も受けに来てね。ではお大事に。はい、今日はスフィンクスがやってきました。やってきた理由は最新。というのも、皆さんこの子のこと覚えてますか。そう、とりあえずもなさにかかってた子です。あれから3ヶ月ぶりの再会。あの時は目薬も投薬もおとなしくさせてくれてたけど、霊長に従って自我が芽生えて、捕まえることすら全くできなくなりました。なんとか捕まえられたと思ったら、噛むことも覚えたのね。こんな時は無理に診察をせずに、おもちゃで気を紛らわせます。そして触られて好きなところを触ってあげて、嫌な耳掃除の時はそう、シュールですよ。ヤンコは好きなことでうまくごまかすことがポイントです。いや、無心でチュール食べてる。ハムハムが終わったら、しっかりと聴診もさせてもらって、嬉しいことをしたのは私だと覚え込ませます。これで次会った時は大丈夫だろうね。ではお大事に。はい、今日は10歳のシワバがやってきました。やってきた理由は右目が開きづらい。見るからに左に比べて右が開いてない。それでは早速見ていきましょう。横から見るとやっぱりチワワ目が出てるな。血膜の充血もかなりありそうですね。それではおなじみフルオレセイン染色で見ていきましょう。右だけではなく左目もしっかり染めます。暗闇で明るい光と青い光を当てていきます。染色液をしっかり洗い流さないと、あ、違って染まって見えるから、それは気をつけてね。中心部が染まってますね。目薬でしっかり治療していきます。もうこの子は目薬はもう慣れたもんですね。なんで目ぶつけちゃったの？それとも自分で引っかいちゃったのかな？自分で引っかいたなら、また引っかかないように襟からつけます。つけたらめっちゃテンション下がってる。無事に検査も治療も終わって、ママに報告してますね。両目つむっちゃってるけど、早く目直してね。ではお大事に。はい、今日はシーリハムテリアがやってきました。やってきた理由は定期検診。その中でも今日は血液検査とエコーをやってきます。体重は 11.7kg。 ちなみに皆さん、シーリハムテリアってご存知ですか？実はめちゃくちゃ珍しい犬種で、絶滅危惧種に認定されてるみたい。実は凶暴みたいなんですけど、こんなことしてもめちゃくちゃいい子です。頸静脈で血が取れたら早速検査に回します。獣医師自ら検査に回します。技師さんとか獣医の中だとあんまりいないんですよね。ゴロンとしてエコーを見ていきます。この子はもともと膵炎があったりですとか、腎結石や膀胱結石などもあるので、このあたりは定期的に見ることが必要です。持ってる疾患によっても定期的に通う頻度っていうのは変わってくるので、その中でも何の検査がどれぐらいの頻度で必要かっていうのはしっかりと話し合います。もう私の説明なんてそっちのけで、なんか落ちてないか探してるな。もう絶滅危惧種なんだから長生きしなきゃダメだよ。凶暴とは思えないぐらいめちゃくちゃいい子。定期的に来てくれてありがとう。ではお大事に。
はい、今日はダンガリアハムスターがやってきました。やってきた理由はどこかしらからの出血。体重は 26g。 さあ、それではどこから出血しているのか見ていきましょう。まずは外から見えるところをしっかり観察して、お次は口の中。毛がたくさんあるね。出血点を見つけるのは結構苦労しますね。口の中は嫌がるけど手足に血がついてますね。となればしっかり口の中を観察するために麻酔をかけていきます。ハムスターに麻酔かけたら死んじゃうっていうねことをよく言われるんですけれども、麻酔前の状態や麻酔をしっかり調節することで安全にかけることができてます。口の中をしっかり観察するとベロが切れてることが分かりました。レントゲンでは痛みからか胃の中にガスが溜まってますね。この子は消炎鎮痛剤と2時間専用棒の抗生剤の注射を打って終わりです。ハムスターの状態に関してはこうやって毛づくろいをするときっていうのは割とね元気なことが比較的多いかなと思います。私もよくベロ噛みますけど痛いですよね。早く良くなってね。ではお大事に。はい、今日は10歳のチワワがやってきました。やってきた理由はお目目の最新。体重はこれぐらい。お家でしっかり目薬してもらったんでね、良くなってるかな。お家の目薬も慣れたもんだね。至近距離でしっかりと見ていきましょう。私が目の前にいるとめっちゃテンション下がる。充血もないし結膜の腫れもなさそうですね。大体前回ぐらいの傷だと1週間から10日ぐらいで治ることが多いですね。傷の具合もフルオレセインでしっかり見ていきます。チワワちゃんは目が出てるからね、目に傷がつきやすいですね。暗闇で傷を見てみても明らかな傷はなさそうですね。しっかり目薬で良くなっております。検査が終わるともう一目散にお母さんのところに帰ってく。何があったかすぐお母さんに言いつけるんだから。お母さんはというと、いや手厚い歓迎だけれども、ちょっとあの右目治ったばかりなんでね、あの舐めすぎないように注意してくださいね。傷も治ってよかったね。ではお大事に。はい、今日は10歳のネザーランドドワーフがやってきました。やってきた理由はお腹が張って動かない。体重は 1.02kg。 10歳のネザーランドドワーフはめちゃくちゃ長生きですね。ネットとかだと寿命5から7歳とか書いてありますからね。この子は胃拡張と訴えがあったので点滴と消化管運動促進剤と鎮痛薬打っていきます。そして珍しくね、爪切りを希望されましたので爪切りやっていきます。やっぱり年取るとね、なかなか爪切りの頻度とかもねちょっと難しくなってくるんでね。この子はおとなしく爪切りさせてくれました。いや、そう思ったらだいぶ不満そうな顔してるね。治療も爪切りも終わって、これのチモシあげあげタイム。ね、食べないよね。チモシは食べないけど治療が終われば、お、歩くかな歩くかな。いや、めっちゃ歩くね。もう10歳の足取りなのに軽い。まだまだ長生きしてね。ではお大事に。はい、今日は2ヶ月のスコティッシュフォールドがやってきました。やってきた理由は下痢とうとう。子猫の消化器症状は甘く見てはいけません。この子はペットショップにいた頃からお腹を壊しがち。そんな状態で迎えると不安がいっぱいだね。けれどもこの飼い主さんはすぐに連れてきてくれましたんで、便検査をして大きな問題がなかったので対症治療をすることとなりました。やっぱり家に迎えてすぐっていうのはね、環境変化にも適応しないといけないので、やっぱりお腹壊しがちですね。そんな時は迷わずに動物病院に連れていく、これ大事ですね。さあ、そろそろ終わりよ。こらこら、ライン噛んじゃった。もう終わるからね。はい、終わった。ちっちゃい体でよく頑張りました。お家に帰ってお薬頑張って飲んでね。ちっちゃい頃から投薬に慣れておくとだいぶね、成長した時に助かります。お腹ゆるゆるを早く治してしっかりご飯食べて元気になってね。ではお大事に。はい、今日は1歳のトイプードルがやってきました。やってきた理由は人用経口避妊薬とダイエット薬の5色。ちなみにこの子はオスです。それでは早速見ていきましょう。体重を隠す。この子はたくさん喋る子なんでね、楽しみにしてください。やっぱ飼い主さんと離れるとよく喋っちゃうよね。経口避妊薬は大きな問題にならないと思いますが、ダイエット薬がちょっとこの後ね、どんな作用を示すかわからなかったので吐かせることとしました。飲んでから時間が浅かったのもね、吐かせるポイントですね。気持ち悪そうですね。喋り方が可愛い。しっかりと吐いてくれたので点滴をして今日は終わりになります。留置針を入れたところのね、止血してますね。眠そうだね。さあ、うまく吐けたからね、遊ぼうね。遊んでくれないのか。じゃあお手できるかな。いや、お手しないね。いや、もう帰りたくて仕方ないよね。人用のお薬飲まないように注意してね。ではお大事に。
はい、今日は2頭のチワワがやってきました。やってきた理由は親子でフィラリア検査。年一検査は一度にやった方が早い。去年に続いて2頭一緒に検査です。体重は合わせて 4.72 ではなく、ちゃんと1頭ずつ測りましょう。ママは 1.86 で、娘は2.84。 はい、採血するからお手手出してください。この子たちは検査は手慣れたもんです。ママもお手手出してね。フィラリア検査の時は1滴分ぐらいしか採血はしません。検査も無事に終わっておやつあげあげタイムでございます。2頭ともこの時間が大好き。娘の方はもらったものは1回落としてから食べます。理由は分かりません。検査も陰性だったから、お家でそれぞれお薬を飲んでくれました。ちゃんと飲んでるとこ見れるのがいいね。フィラリア予防薬もいろいろあるけど、毎月のことなんであげやすいのがポイントです。これで万が一蚊に刺されても安心だね。それではお大事に。はい、今日は半年のトイプードルがやってきました。やってきた理由は震えてる。ちなみに私を見て震えてるわけではございません。病院に来ると震える子結構いますよね。体重は 1.9 キロ。震えをきたす原因に関しては、痛みから精神的なものまで様々ありますが、入念な身体検査がまずは大事です。身体検査中もガクブルガクブル、手足の先から隅々までしっかりと押して触っていきます。腰を触ってると痛そうだね。この子は背中に痛みがあることが分かりました。消炎鎮痛剤の注射を打って自宅で安静にしてもらいます。もちろんこれに加えて血液検査や画像検査なども追加することはありますが、この子はバイタルが落ち着いてましたので、一旦注射だけでかかりつけに行っていただくことになりました。しっかりお家で安静にできるかな。ではお大事に。はい、今日はシーリハムテリアがやってきました。やってきた理由は狂犬病ワクチンとフィラリア検査。予防シーズンだね。体温は 38.1 度。やっぱりワクチン打つ前には体温測定大事ですね。体温があまりに高い場合はワクチン接種を延期することもあります。今回は後ろ足で採血していきましょう。毛を分けないと血管が見えない。フィラリア検査の時は血液は少量で足ります。それではここから本邦初公開フィラリア検査を見ていきましょう。この検査キットで抗原抗体反応で見ているんですけれども、なんかコロナ検査の時にこれ見たことありますよね。はい、私も何度かね検査してます。これは陰性。狂犬病のワクチンを打つ前に戯れたい。これできっとねいい子にしてくれるよね。はい、いや痛いか。何度やっても注射は痛いものですね。ワクチンを打った後は副作用がないかどうか病院の近くで待ちましょうね。そしてお家に帰った後も、うん、ご飯食べてくれてるね。来年も元気に受けに来てね。ではお大事に。はい、今日は8ヶ月のニャンコがやってきました。やってきた理由はご飯食べない。にゃんで食べないのよ。体重は 3.16 キロ。実はこの子の兄弟がすでに動画に出てるんですけど、皆さん分かりますか。なんとこの子です。毛色が違うから分からないかもしれないですが、この子と兄弟なんですよ。なんとなく耳の形が似てるかな。正解した人はぜひコメントで教えてね。子猫の食事が食べないは低血糖が心配。後ろ足の大腿静脈から採血をすると低血糖は大丈夫そう。飼い主さんに話を聞くと、初めてのペットホテルに預けてから食欲がないとのこと。点滴をして脱水などを改善していく形にしました。にゃんこは環境が変わるとすぐにご飯食べなくなるから、環境が変わらないペットシッターなども利用するのも一つですね。はい、すぐ帰ってく。安心するお家に帰ってご飯食べるんだよ。それではお大事に。はい、今日は3歳のトイプードルがやってきました。やってきた理由は下痢が数日止まらない。なんか若干濡れてるな。体重は 3.2 キロ。体が濡れてる理由はお尻に便がついて汚いっていうことでね、飼い主さんが洗ってきてくれました。便がお尻周りについたままだとかぶれますからね。エコー検査で腹部の内臓器を評価していきます。検査が終わった次は濡れた体をしっかり乾かします。体が濡れて冷えると大変ですからね。おー、すっかり乾いたね。こんなふわふわだったのね。この子は飲み薬で治療していくことになりました。いや、なかなか落ち着かないねと思ったら床で寝ちゃったよ。これぐらい安心してくれるとこっちも嬉しいですね。はい、もうちょっとでね薬できるから、もうちょっと待っててね。はい、こうやって初めましてで懐いてくれるととっても嬉しいですね。なかなかいないですからね。お腹ピーピー、早く治るといいね。
それではお大事に。はい、今日は半年の金クマハムスターがやってきました。やってきた理由はぐったりして動かない、体重は105g。 こういった子は保温と酸素投与を続けながらなるべく短時間での身体検査を済ませます。意識レベルもかなり低いので投液の投与は忘れずに。この子は検査も麻酔いらずでできますね。レントゲンを取ってみると消化管内に多量にガスが溜まっていることが分かりますね。口の中もしっかりと見ていきます。この子は何かしらの原因によってショック状態にあると、検査の結果この子は何かしらの原因でショック状態に陥っていることが分かりました。夜間はショックを緩和するような治療を行っていくことにします。適宜血糖値は補給させつつ治療を行っていくと、おちょっと目開いてきたんじゃないですかね。もちろんこれぐらいの子は継続的なね治療は必要になりますけれども、なんとか夜間は命を取り留めることができました。日中にバトンをつなぐことができた。はい、今日は2歳のトイプードルがやってきました。やってきた理由はチョコレートの誤食。いやまたかよって思うかもしれないですけど、それだけ多いんですからね。もうワンちゃんがいる家庭はチョコレートを出しておいちゃダメ。もうこの子は震えが止まりません。ちなみにチョコレートの中毒でも震えが起こることがあります。食べてから間もなかったのでいつも通り吐かせる形にします。もう私なんてチョコレート何回吐かせたことあるか。ごめんね、これから吐かせるよ。いや、よだれが。この後無事に吐いてくれました。中には注射一発で吐かない子もいるんでね、この子は一発で吐いてくれたので入れる薬の量も少なくて済みました。けどこの子は吐き気なのか不安なのかでもよだれが止まらなかったですね。一頭一頭薬への反応もそれぞれ違うので臨機応変な対応が必要になります。もうよだれたくさん出ちゃうから次食べちゃダメだよ。飼い主さん自身も食べれないところに置くことが大事ですね。それではお大事に。はい、今日は24歳のニャンコがやってきました。やってきた理由は痙攣が止まらない。突然の痙攣発作は人間でも怖い。体重は 2.18kg。 この子は5分以上痙攣発作が続いている、いわゆる痙攣重積状態。30分以上この状態が続くと脳障害もあり得る。救急ではこのような状態の子にはバイタルを速やかにチェックしつつ血管確保を行い、抗痙攣薬を血管の中に投与して痙攣を鎮めます。ただし抗痙攣薬を入れることによって呼吸抑制が引き起こされることもあるので、そこは注意が必要です。お、ちょっとずつ痙攣が落ち着いてきましたね。それにしても24歳でとてつもなく長生きですし、なんと私の診察した中での猫の最高齢更新しました。無事に痙攣も収まって自宅に帰ることになりました。なるべく病院じゃなく自宅でね過ごしていただきたいですね。一日一日を大切に過ごしてね。それではお大事に。はい、今日は2歳のネザーランドドワーフがやってきました。やってきた理由は食事食べない。ウサギは食事を食べないと命に関わる。特にウサギが24時間食べていなかったりですとか、背中を丸める背腕姿勢をとっているときは特に危険です。食欲不振の原因に不正酵母があるのでしっかりと歯を磨いていきましょう。このように肛門をポリポリされるのはあるあるですね。これで大体特化になりますね。お次はレントゲン。レントゲンの時は特に後ろ足を持っている人は注意が必要です。ウサギは後ろ足で蹴る力が強いので、その反動で骨が折れることもしばしば。この子はご覧のようにおとなしくレントゲン撮影に協力してくれました。いやもうありがたい。この子は胃の拡張がレントゲンで疑われましたので注射で治療していくことになります。こうやってね目を隠してあげるととっても安心してくれますね。お尻も持って蹴らせないこともとっても大事です。早くご飯食べてお腹ポンポン治るといいね。それではお大事に。はい、今日5ヶ月のポメラニアンがやってきました。やってきた理由はお腹が鳴ってる。あ、私もお腹空いてるときよくなります。ちなみにワンちゃんもお腹が空くとお腹が鳴ることがあります。しかしこの子は食欲不振もあるとのことで仮と検査することになりました。子犬でご飯食べないのは危ない。生まれて初めてのエコー検査はどうかな。あら、いい子にしてますね。検査終わったら後でたくさん遊んであげるからね。ちっちゃい頃はお腹の毛が少ないからエコーが見えやすくって仕方ないですね。人間と違ってワンちゃんだと毛が邪魔してエコーが見えづらくて仕方ない。しっかりと見るためにはお腹の毛を剃るんですけれども、ポメラニアンとかは毛を剃るとそこから生えてこなくなることもあるので、その辺はしっかりと説明することが大事ですね。ほらもうちょっとで終わるからね。はい、終わった。お薬準備してる間たくさん遊ぼうね。この子は軽い胃腸炎を疑って点滴と内服薬で治療することになりました。お薬ちゃんと飲んで良くなるんだよ。それではお大事に。
はい、今日はヨークシャーテリアがやってきました。やってきた理由は血液検査。今日は安心して見てられますね。この子は約1年ぶりの再会、きっと覚えてくれてるはず。ワンちゃんの場合は1年経っても覚えてくれてることがとっても多いですね。前回めちゃくちゃいい子だったのに今回めっちゃ怒るみたいなことはあんまりありません。ただ猫の場合は例外で、1年経つともうなかったことのようになってしまうので、次会った時にはめちゃくちゃキレるみたいなこともあったりします。猫ちゃんは定期的に会うのがないね。この子は首からの採血でしっかりと取ることができました。はい、採血よく頑張りました。おとなしくしてたから1回で終わったね。検査に時間がかかるとワンちゃんもとってもストレス。検査が終わってお母さんのところに行くと、食べれてなかったおやつタイム。血液検査前には数値に影響が出るので、定期間の絶食をお願いしております。おー、偉いね。お座りしてよしで食べると、いやすげー運動神経。今回の検査も特に異常がなくてよかったね。また来年も受けに来てね。それではお大事に。はい、今日はチンチラがやってきました。やってきた理由はふらつく。帰宅するとケージに挟まってた。挟まってるのオーナーさんが助けたところ、このようにまっすぐ歩けないでふらついてる。体重は 640g。 それではまずバイタルからチェックしていきましょう。うん、心拍数は問題なし。お次は体温。はい、平熱ですね。この次は四肢の触診に入ります。前足後ろ足しっかりと触っていきます。痛みがないかや関節の可動域までしっかりとチェックします。そしてお膝のところでちょっと休憩。めちゃくちゃくつろいでるね。その次はしっかりと口の中も見ていきましょう。チンチラもね、性交後になりますんでね。この子たちは永久に歯が伸び続ける新種ですので、骨や関節に異常がなかったので痛み止めをって終わりです。恒例のチモシー上げ上げタイムですけれども、まあ、食べないですよね。お、でも時間とともにしっかり歩けるようになってきてますね。早くまっすぐ歩けるようになって、ご飯もたくさん食べるんだよ。それではお大事に。はい、今日サイベリアンがやってきました。やってるよ。食欲と元気の低下。あ、私も夏場は食欲下がります。体重は 1.34kg。 見た目は割と元気そうなんですが、実は体温が40度を超えている。子猫は成猫に比べると体温は比較的高いんですけれども、40度を超えるのは高すぎる。念のため血糖値を測ると低血糖はなさそう。採血しているところを拭いてあげましょう。子猫の時はいろいろと感染症にかかりやすいことが多いので、こういった発熱非常に心配ですが、この子は注射の点滴をしてお家に帰ることになりました。猫ちゃんの場合は我慢強い子だとなかなか症状を示さないので、この子の場合も本当にちょっと変わったっていうだけで飼い主さんがすぐに連れてきてくれたので、早めに治療をすることができました。素晴らしい。ワンちゃん猫ちゃんが発熱してるかどうかっていうのを調べるためには、だいたいお耳だったり口だったりを触ると比較的わかりやすいです。普段から正常の時に触っておくのもいいですね。早く元気になってご飯食べるんだよ。それではお大事に。はい、今日は柴犬がやってきました。やってきた理由はユリの誤食。犬が食べると危ない。早速ね、いつもの薬で吐かせていきましょう。柴犬なので念のためカラー。柴犬の10頭に9頭は噛まれると思ってます。犬のユリ中毒に関しては、ユリの花、茎、球根、花粉すべてに中毒成分が含まれていると言われており、下痢や嘔吐の消化器症状だけでなく、ひどい場合は急性粘腐炎になるので非常に危ないユリ中毒。ワンちゃん猫ちゃんがユリを食べた時はすぐに動物病院に連れて行きましょう。この子は食べてしまった時間から数時間以内に来てくれたので、すぐに吐かせることができて無事に退院することができました。ワンちゃん猫ちゃんが家にいるとなかなか鼻を置けないですよね。ちなみにこの柴犬、どんな処置の時もカラーつけなくて噛まない、めちゃくちゃいい子、10頭に1頭の逸材。笑った顔も可愛い。花は花でもワンちゃん猫ちゃんに中毒がないものを選ぶといいですね。それではお大事に。はい、今日はトイプードルがやってきました。やってきた理由は下痢と嘔吐。急なお腹の下しは心配になるよね。ん？これなんかよく見ると誰かの家だな。そうなんです、今日は往診編ということで、タクシーに乗って日付を回った深夜にお家に伺うことになりました。実はこの子のお家に伺うのは2回目で、今回は約1年ぶりの訪問。私めったに夜間の往診はしないんですけれども、前に往診してたこともあったので、今回は特別にですね、往診することになりました。悪い子っていうのは、いや久々に来たらめちゃくちゃ吠えられてる。いや寄ってくるんかい。はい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 。吠えはするけどなんだかんだ近くに寄ってきます。この子はもともと慢性腸炎もあったので、こちらへの注射と点滴を行って本日は終わりになります。往診は行える検査が限られてたりですとか、抑えてくれる方がいないのでなかなか難しいんですけれども、この子はとってもいい子で注射もスムーズに終えられました。早くお腹の調子治るといいね。それではお大事に。
はい、今日は2頭のチワワがやってきました。やってきた理由は狂犬病ワクチン。1年に1回の恒例行事、身体検査も兼ねて見ていきましょう。毎度おなじみ体重これぐらい、そしてお母さんはちょっと痩せててこれぐらい。犬は1年に1回狂犬病注射が義務付けられております。たまにうちのシニアだから狂犬病打たなくてもいいですよねって言ってくるんですけど、いやそれダメですからね。打たなくていい例としてはアナフィラキシーショックが出たりですとか、あとは重度の疾病を持っていたりすると猶予証明が出る場合があります。そちらはかかりつけの先生に聞いてみましょう。ママチワワももう14歳ですけどね、狂犬病毎年打っておりますね。親子で同時に通院すると通院ペースが下がるから非常にいいですね。もうママは注射慣れたもんですね。はい、2匹とも注射頑張りました。注射頑張ったご褒美におやつタイムですね。はい、ムーちゃんが一番最初に食べて、はい、お母さんも食べます。なんか欲しがってるな。まだまた来年注射元気に打ちに来てね。それではお大事に。はい、今日はにゃんこがやってきました。やってきた理由は避妊手術。にゃんこが大体最初にやる手術。猫は半年までに避妊手術を行うことで乳腺がんを高い確率で予防することができます。なかなか見ることができない避妊手術の流れを見ていきましょう。術前にレントゲン検査、そしてこれから血液検査をしますが、いやめっちゃ嫌がる。気を取り直してもう一回点滴のラインを取るとともに血液検査も同時に行うことが多いです。それでは全身麻酔に入ります。十分に酸素化を行って注射麻酔を入れていきます。そして気管チューブの挿管。猫は特に難しい。今回は卵巣と子宮どちらも取ります。こちらでは手術が得意な代表獣医師のもと日々多くの手術が取り行われているんですが、何がすごいって避妊手術の術槽がめちゃくちゃ小さい。なんと5ミリ。これじゃあ腹腔鏡の傷とそんなに変わらない。そんな動物病院の名前は横浜磯子動物病院。こちらで9月25日に私の特別相談会を開催しますので、ぜひコメント欄かメッセージにてお申し込みください。傷口が小さいと人もにゃんこも安心だね。それではお大事に。はい、今日は3歳のトイプードルがやってきました。やってきた理由は血便。それでは見ていきましょう。体重は 1.04kg。 血便の原因は異物摂取、寄生虫、ウイルスなどの感染症、環境変化などのストレスなど様々ありますが、最初の問診、トリアージ、身体検査の段階である程度軽症の場合は必要最低限の検査で翌日かかりつけにつなぐことが比較的多いです。救急病院では検査費用もバカにならないですからね。検査費用はこちらでは表立って紹介できないんですけれども、だいたい日中の3から5倍。救急にはなるべく行かない方がいいですね。この子も検査の結果軽い腸炎が疑われたので皮下点滴をして投薬。めっちゃ早送りなんですけど、よかったら参考にしてみてください。この子は結構投薬が難しい子で、もう入れては出して入れては出しての繰り返しだったんですけど、なんとか飲んでくれました。家でなかなか投薬できないと結構心折れますよね。気持ちわかります。そんな時はお気軽に相談していただくといいと思います。それではお大事に。はい、今日は6歳のヨークシャーテリアがやってきました。やってきた理由は右後ろ足が歩きづらそう。救急によく来るケース。それでは早速触診始めていきましょう。まずは痛がってない足から触っていきます。爪先から手首、肘、その他もろもろ関節触っていきます。これ意外と血の皮膚に何かトゲ刺さってましたみたいなこともね、私経験したことありますんでね。ワンちゃんだと毛があって何か刺さってるものがすごい見つかりにくい。それでも細かく見たいからって言って全部を全撮りするわけにはいきませんのでね、手を反らずに頑張って探していきます。ワンちゃんの痛みのサインとしてキャンって鳴くのもあるんですけれども、こうハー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 してるところも痛みのサインだったりします。この子は触診上右後ろ足にパテラの内包脱臼が認められました。膝のお皿が内側に脱臼してしまう病気。容器以外にもトイプードル、ポメラニアンなどによく見られる病気ですね。グレードが1から4に分かれていて手術をすることもしばしば。この子は院内では発痕や痛みはなかったので無処置で帰ることになりました。パテラの脱臼は手術するか悩むよね。お家で安静に過ごすんだよ。それではお大事に。はい、今日はトイプードルがやってきました。やってきた理由は元気がなくてずっと寝てる。あ、私も寒くなるとすごい眠くなります。体重は 660g。 まだまだ小さい。というのもまだお家に迎えて4日目。体温計も初めてかな。幼少期に病院で怖い思いをするとトラウマになりますんでね、怖がらないように。聴診器にも興味津々。次は恒例の低血糖チェック。初めての採血。こういった声かけも大事ですね。なる血糖値は、いや結構低いな。ということで糖液を飲ませていきましょう。いや美味しそうに飲むね。甘いでしょう。パピーの時はこまめな食事を与えることがとっても大事ですね。これだけ飲んでくれるとなんかお母さんになった気分ですね。血糖値を補給すると、ま、すごい元気。
あ、もうお手できんの？おかわりはできない。たくさん食べて血糖値上げるんだよ。それではお大事に。はい、今日はトイプードルとビションフリーズのミックスがやってきました。やってきた理由はユリの誤食。なんか最近多いですね。花屋さん曰く10月は花の季節みたいなので皆さん気をつけましょう。体重は 3.3kg。 それでは体温を測っていきます。あー、いい子ですね。ちょっと高いですね。ユリはワンちゃんにとっては中毒となりえますので薬で吐かせていくことにします。ちなみに言い忘れましたが、この子は新病院での1号目の患者さん。まだ検索サイトでホームページも公開されてない中、頑張って見つけてくれました。ありがとう。営業して1番目の患者さん、この子はもう生涯忘れることはないと思いますね。胃も無事に吐いてくれて偉い。この子はまだ8ヶ月齢なんですが、注射も全然痛がらない、めちゃくちゃいい子でしたね。若いのにいい子。無事に入ってくれたから遊びましょうね。あ、舐めてくれんの、ありがとう。これできっと病院の思い出もいい思い出に変わってくれればと思います。元気に過ごすんだよ。それではお大事に。はい、今日は7ヶ月のパピオンがやってきました。やってきた理由はお尻から何か出てる。なんか明らかに紐のようなものが出てますね。こういったものは無理やり引っ張ってはいけません。それでは早速見ていきましょう。体重は 3.82kg。 独特な長身スタイル。若いからもうおてんばさんだね。そしてエコーですね。エコー中はとってもいい子。やはり紐の誤飲が疑われますので、腸閉塞がないかどうかしっかりエコーで見ていきます。そしてそこからとうとうお尻から引っ張り出す作業です。潤滑ゼリーを塗ってお尻から紐を引っ張ります。丁寧に丁寧にね。勢いよくやりすぎると腸が裂ける可能性がありますので、やっぱりちょっと痛いよね。しっかりと引っ張り出すことができました。こんな感じのもの、約60センチの紐ですね。いや、逆に腸に詰まらなくてよかったね。本人もお尻のつっかえが取れて元気そうだね。小さい頃は何でも食べるから皆さんぜひ気をつけてください。それではお大事に。はい、今日は14歳のチワワがやってきました。やってきた理由は排水種の最新。というのも皆さんご存知、ポンちゃんは数日前に心原性の排水種になってしまって、そんな時はこんなにも苦しそう。入院治療した後の最新に来てくれました。まだ入院の時につけた静脈留置が残ってますね。場合によっては使うのでフラッシュ確認、押してレントゲンを取ります。排水種の時はもう肺が真っ白でした。もともとポンちゃんは喉頭弁閉鎖不全という病気を持っていて、それが悪化するとやはり心原性の排水種になってしまうチワワちゃんが非常に多いです。エコーでしっかり肺であったり心臓であったり、あとは腎臓ですね、そちらも見ていきます。横にしても呼吸は大丈夫そうですね。そして酸素飽和度のチェック。ワンちゃんはね、耳で取るんですよね。 99%正常値ですね。これなら酸素も必要ないね。動画にたくさん出ているポンちゃん、なんとか皆さん応援してあげてください。それではお大事に。はい、今日は9歳のトイプードルがやってきました。やってきた理由は左後ろ足が痛そう。あ、私も左後ろ足捻挫したことあります。それでは早速見ていきましょう。体重は 2.92kg。 お尻で体温もしっかり測っていきましょう。さて、お家では痛かったみたいだけど、病院では歩くかな。いや、めっちゃ歩く。尻尾ブルンブルンだね。いや、もう床にスリスリして、もうめちゃくちゃ可愛いじゃん。本当に痛いの？それではしっかり触診も行っていきましょう。膝関節の部分、パテラと呼ばれるところですね。痛い時は顔にも出ますし、舌ペロペロしますからね。そして背部痛もしっかり見ていきます。触診をしたところ、膝蓋骨パテラの内包脱臼がありまして、その脱臼によって痛みが生じていることが分かりました。消炎鎮痛剤を打って今日は終わりになります。9歳ともなると手術なかなか難しい判断ですよね。しっかり筋肉つけてね。それではお大事に。はい、今日は12歳の柴犬がやってきました。やってきた理由は消費期限切れの砂肝の誤食。生のままだと人間でも食中毒が危ない。ちなみに私は焼き鳥で砂肝が大好きです。それでは体重は 10.4kg。 様子は全く変わらないんですけれども、今回は外装を食べてる可能性や消費期限切れのやはり食中毒の可能性を考慮してお薬で吐かせることにしました。12歳ということもあって、あまりお薬で吐かせることはしたくなかったんですが、飼い主さんとのお話の上で今回吐かせることになりました。いつも使ってる吐かせるためのお薬は副作用として痙攣が起きる可能性があるので、もともとそういった力があったり、ハイシニアの子に関してはだいぶ注意して使っています。あと砂肝が大量に出てきました。無事に吐いてくれて、その後も痙攣も起きずに元気に過ごしてくれたのでよかったです。その後飼い主さんに電話したところ、今でもすごい元気に暮らしているとのことです。
つなぎもすっごい美味しいのわかるけど消費期限切れはダメだよ。それではお大事に。はい、今日は6歳のチワワがやってきました。やってきた理由はフォアグラステーキを食べてからの血便。いやそれ私も食べたいぐらいですよ。盗み食いをしてその後数日調子が悪いとのことで連れてきてくれました。まあフォアグラは美味しいですよね。体重は 2.82 キロ。ちょっとお腹壊したぐらいじゃそんなにね大丈夫かなって思う時もありますけれども、血便はなかなかね心配になりますよね。しかもこの子は以前膵炎を患っていて、フォアグラといえばだいぶ脂質も多いので膵炎が心配とのことでね。膵炎はよく繰り返すからね。犬の膵炎の原因は実際には分かっていないところが多くて、油分が多い食事を食べてるっていうところも原因の一つだったりはするんですが、これだけではなかったりするんでね。今回は身体検査および臨床症状から膵炎の可能性は非常に低いと判断したので、注射と飲み薬で治療することになりました。急性膵炎ともなるとかなりぐったりしたりですとか発熱とかも伴いますからね。フォアグラが美味しいのはわかるけど脂っこいもん食べちゃダメだよ。それではお大事に。はい、今日は1歳のカラーハムスターがやってきました。やってきた理由は回し車に足を挟んだ。ハムスター相手だと回し車もめちゃくちゃでかいですからね。たくさんの木くずの中からやっと出てきてくれましたね。それでは早速見ていきましょう。体重は 114g。 ちょっとぽっちゃりかもしれないですね。心臓の音聞いていきましょう。そして歩き方を見ていきます。左後ろ足がちょっと腫れてるということだったのでね、あんまり歩かない。お次は触診。やはり左足ちょっと腫れてるんですよね。痛みがないかどうか関節の可動域見ていきます。してレントゲン検査。目が折れてないかどうか見ていきます。この子は麻酔なしでも取れたのでとってもいい子。レントゲン検査の結果骨には別状はなかったんですが、やはり軟部組織が腫れてましたので消炎鎮痛剤の注射を打って今日は終わりになります。ちなみにカラーハムスターゴールデンハムスターを改良したものみたいですね。目が折れてたらだいぶ骨も小さいんでね、手術は大変です。今度は挟まないように注意するんだよ。それではお大事に。はい、今日は6歳の赤線インコがやってきました。やってきた理由はボウー。ボウーとは鳥が羽を膨らませている状態で寒かったり具合が悪い時になる症状の一つ。体重は 33g。 それではしっかりと身体検査をしていきましょう。鳥さんの場合は一時的に羽を膨らませるようなこともよくあるんですけれども、ずっと羽を膨らませるっていうのはやはり異常な状態が多いです。寒いだけなら温めるとね治りますしね。お次はレントゲン。レントゲン検査はやはり鳥さんにはとてもストレスがかかりますので、レントゲン検査が可能かどうかっていうところをしっかりと判断することが必要になります。この子はレントゲン検査の結果大きな異常は認められなかったので対症治療をしてお返しすることになりました。翌日に飼い主さんに連絡を入れたところ元気に過ごしているということだったので、やはりちょっと寒い環境に置いてしまったのかもっていうことをおっしゃられてましたね。家でこのような状況があったら温めてみることをお勧めします。元気になってよかったね。それではお大事に。はい、今日は5歳のシーズーがやってきました。やってきた理由は右目の腫れと涙。明らかに右目が腫れて涙がすごい出てる。夕方ぐらいに物がぶつかってから徐々に腫れてきちゃったそう。結構充血してますね。体重は 7.16 キロ。右目だけでなくしっかりと左目も見ていきましょう。こちらは右に比べると腫れや充血はなさそうですね。それではここからおなじみの角膜を染める染色液垂らして傷をチェックしていきます。黄色い染色液が目につかないように気をつけて気をつけて。黄色い染色液をしっかりと拭ったら内藤を当てて傷がないかどうかチェックしていきます。目を開けてくれるからすごい分かりやすい。青い光を当てると若干染まる部分が見えてきますね。この検査中ワンちゃんどんな気持ちで見てんのかな。左目を見てみると左目もなんか染まってるな。検査の結果両方の目の角膜に若干傷がございましたので、保湿の目薬を打って今日は終わりになります。それぐらい浅い傷なら大体1週間前後で治りますんでね。目薬もしっかりさせて、えらいお目目早く治るといいね。それではお大事に。はい、今日はドバトがやってきました。やってきた理由は道端で倒れているところを海外の旅行者が保護。実はこの子海外のインフルエンサーが日本旅行中に保護しまして、 Twitter に助けを求めたところの中の一人がうちに連れてきてくれました。明らかに両足が赤く腫れ上がってますね。体重は 306g。 それではしっかり身体検査を行っていきましょう。羽が折れてないかどうか、傷がないかどうか、こちらを丁寧に細かく見ていきます。前回は大型の鳥や猫に襲われた可能性がある子でしたが、今回は車にぶつかったり大きな衝撃が外から加わったんじゃないかなと思います。お次はレントゲン。レントゲン検査で骨が折れてないかどうかしっかり見ていきましょう。レントゲンはこんな感じ。幸い明らかな骨折や脱臼はなさそうですね。腫れを止める薬と痛み止めを打って今日は終わりになります。いやー、毎度ハトを診察して思いますが、出てきて診察料を払ってくれるとはなんて心優しいんだなと思いますね。優しい人に出会えてよかったね。
早く元気になるんだよ。それではお大事に。はい、今日は1歳のチワポメがやってきました。やってきた理由は、何度も吐いてる、内からよだれが出ててすごい気持ち悪そう。体重は 6.92。 それではしっかり見ていきましょう。聴診をして、それから血液検査、ビモフモフだから手から取りましょう。そしてお腹のエコー検査。はあ、はあ、いながらも頑張ってくれました。いや、帰りたいの？まだ帰らないんだ、ごめんね。検査結果が出るまでもうちょっと待っててね。それにしてもチワポメってこんなもっさもっさしてるんですね。どちらかというとポメラニアンの方が強いのかな。検査の結果、軽い腸炎が疑われたので、これから点滴を行っていきます。刺される前すごい不安そう。俺でも注射刺しても全然反応しない、めちゃくちゃいい子。それでも点滴入ってくるのは、いや、違和感だよね。皮下に点滴を入れると針を刺す瞬間に暴れる子と、点滴が入ってくる時に暴れる子が2パターンいますね。まあもちろんどっちも暴れる子もいるんですが、暴れない子はめっちゃいい子ですね。結局この子は入ってくる時がすごい嫌だったので抱っこされることになりました。早く吐き気治るといいね。それではお大事に。はい、今日は7歳のライオンヘッドがやってきました。やってきた理由は、次食べない、次が食事を食べないのはもうやばい、ということで早速見ていきます。体重は2キロ。体温も測っていきましょう。ウサギの肛門はちょっと分かりづらいところにあります。いい子ですね。体温ちょっと高いな。お腹が張ってないか、お腹しっかり触診していきます。しっかり地面でね、低いところで膝の上で触診を行います。この時若干やはり張ってるような様子がありましたね。そして歯のチェック。ウサギの歯は延々伸び続きますんでね。これご飯じゃないんだけどな。検査の時はだいたいこれボロボロになります。口に何か入れられるともうポリポリしちゃう出生ですね。明らかな歯の異常は見受けられませんでした。そしてレントゲンでは胃のやや拡張している様子が見受けられますね。軽度から中等度の胃拡張が認められました。胃腸の訴えも合わせて起こってますので、注射で緩和していきます。膝の上で行うと、とてもおとなしく点滴させてくれますね。いやー、ライオンラビットモフモフで可愛いですね。早くご飯食べて胃腸を動かしてね。それではお大事に。はい、今日は9ヶ月のトイプードルがやってきました。やってきた理由は、キリトールガムの誤食。それでは見ていきましょう。体重計に頑張って乗せて、体重は 2.28。 いや、独特な調子スタイル。口の中の匂いを嗅ぐと、いや、キシリトールガムの匂いはわからん。キシリトールは低血糖や肝障害を引き起こすと言われているので、低血糖チェック。さあどうかな。低血糖は心配なさそう。そしてお薬で胃の中にあるガムを吐かせていきましょう。そんな顔で見つめられても吐かせるしかないんだわ。食べた本人としたらもうなんでこんなとこにいるのかわかんないよね。それでもね、何回も繰り返しちゃう子は繰り返しちゃうんですよね。無事に吐いてくれたので、点滴と胃薬を打って今日は終わりになります。シリトールガムもね、やっぱり一粒でもなかなか油断はできないですね。いや、めっちゃ暴れてる。誘致入れたところ止血しようね。来た時よりはちょっとパヤってますね。もう食べちゃダメだよ。それではお大事に。はい、今日は3ヶ月のチワがやってきました。やってきた理由は、ご飯食べなくてぐったり。犬でそれはやばい。それでは早速見ていきましょう。体重は 1.05。 子犬の時のおなじみ血糖値チェック。血管もめちゃくちゃ細い。低血糖はなさそうですね。他の異常を探すと、体温が40度、めちゃくちゃ高い。他の異常を探しましょう。レントゲン検査で肺炎の有無を確かめます。そしてそこから集中治療室での入院になります。子犬は肺炎にかかりやすい。体の中にうまく酸素を取り込めてるか、酸素飽和度のチェック、こちらは問題なさそう。注射と点滴でなんとか元気になってほしい。ちょっと元気になってきたかな。子犬はご飯を食べないと。食べてくれるかな。いや、食べた。いや、めちゃくちゃ食べる。いいぞいいぞ、この調子で食べてくれ。この子は胃腸炎などが疑われましたので、治療の結果熱も下がって朝に退院になりました。早く元気になって大きくなってね。それではお大事に。はい、今日は4歳のマルプーがやってきました。やってきた理由は、昼から7回吐いて食べない。何度も吐くともう食欲なくなるよね。体重 3.56。 それでは見ていきましょう。しっかり調子して、心臓の音聞いていきますが、調子されてると可愛いな。体温はどうかな。39.6、 ちょっと高いですね。赤のエコーを見ていきましょう。そんな目で見つめないで。お腹の毛がちょうどなくてエコーが見やすいですね。エコーも無事に終わって、お腹についたエコー汁をしっかり落としていく。これネバネバしてて結構取りづらいんですよね。小動物につけるともうめちゃめちゃついちゃいます。お腹めちゃめちゃ触らせてくれるじゃん。この子は胃腸炎が疑われましたので、点滴と注射していきます。前日に玉ねぎとニンニクを炒めた汁を飲んだみたいなんですが、そちらの影響は実際のところよくわかんないですね。遅れて症状が出ることもたまにあります。点滴ももうすごいおとなしくさせてくれるね。早く吐き気治って食欲を戻るといいね。私この子可愛くてだいぶメロメロでした。それではお大事に。
はい、今日は3歳のトイプードルがやってきました。やってきた理由は胸を触ると痛そう。あ、たまに私も胸がキューっと痛くなります。原始的には椎間板ヘルニアなども疑わしいですね。早速見ていきましょう。体重は 3.04。 お次は末梢血管最重点時間を見てます。にしても歯が綺麗。お次は触診。首を見ていきましょう。首のヘルニアもよくありますからね。上下右左しっかりと触診していきます。私もすごい首凝るんですよね。次は腰を触っていくと、めちゃくちゃ痛そう。そしてめっちゃ怒ってる。この子は胸椎の8番目あたりが痛いということが分かりましたので、こちらの炎症を止める薬を注射していきます。もう痛みに対してめちゃくちゃ敏感になっちゃって、それまではすごいいい子だったのに、一回痛いことされるともう全部痛くなっちゃうっていうことめっちゃありますよね。なんとか痛くないところをワシャワシャして痛みを忘れてもらいます。数日間は激しい運動できないけど、早く背中の痛み治るといいね。日本足立ちには気をつけて。それではお大事に。はい、今日は10ヶ月のチンチラがやってきました。やってきた理由は東京のチンチラに指を噛みちぎられた。明らかに右手の指がなくなっている。ケージ越しに出してた指を噛まれちゃったみたいですね。噛まれた部分も持ってきてくれました。さあ、それでは見ていきましょう。体重を測ろうとするけどなかなか測れない。こんな時はケージに入れて体重を測りましょう。飛び降りると大変だからね。 450g。 それでは噛まれた傷を洗っていきます。生理食塩水で洗ってあげて。間に染みるから痛いよね。周辺の毛刈りも忘れずに行います。そして粉の止血剤で止血します。この指は場合によっては再生しない可能性もありますね。チンチラの噛む力は強い。そして痛み止めと抗生剤の注射を打っていきます。感染すると再生しないものもねありますんでね、おとなしく注射させてくれますね。無事に注射も終わってお帰りになります。同居とはもう接触させない方がいいかもしれないですね。チンチラの相性も難しいです。それではお大事に。はい、今日は7ヶ月のヒョウモントカゲモドキがやってきました。やってきた理由は1m20cm から落下。落ちてすぐ元気だったけれどもお腹が黒くて心配とのことで来院されました。体重は 55g。 外からしっかり観察して尻尾の太さで栄養の状態がわかります。同じにクリアファイルに挟んでレントゲン検査。お腹の出血の有無を確認するためにエコーを当てていきます。エコー当てられてるのにめっちゃいい子。ツルツルでエコーもだいぶ見やすいですね。こんな感じで見えてます。この子はめちゃめちゃ人懐っこい子で、抱っこしても全然怒んないし噛んでこない、めっちゃいい子。検査の結果骨折やお腹の臓器の出血はなかったので、念のため痛み止めと止血剤を飲んでお家に帰ることになりました。スリもしっかり飲んでくれてますね。手についたのももうペロペロしてる。以前レオパの動画を上げた時に、覚えてる方はいるかもしれないですが噛まれてるんですよね。この子は後日電話をして元気ということだったので投薬もストップしました。次は落ちないようにね。それではお大事に。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。